バーの取り付けをしております。見栄え良くするためにこうやって配管ホースを隠すカバーですね。これ、こっちの面が取り付いたので、次はこっちの面ですね。こっちは色が違うんで、こっちは黒で、こっちはアイボリーで取り付けていきます。こんな感じですね。じゃあ今度は2階の方を取り付けていきます。